とずらり並んだ大ちんちん。今夜はヒーローの皆さん、ツレションご立派。スペースウォーカーちゃんに、ムーンウォーカーさん。みんなで地球を回って、そっちは何？ピンピンにおたってる和合同諸君。アメリカでトップの膨張率だ。12か13の頃、こういう牧場で働いたことがある。朝から晩まで厩舎の中を掃除したもんさ。話せば長い。いつも男をそうやって質問攻めにするのか？もう出発だ。店の親父にこいつを渡して、曲をかけてもらうのさ。じゃあ何を言えばいいんだ。どこへ行く。実家へ帰んのか。はい。それ何。え、そいつは珍しいね。何、君の料理はみんな忘れられないよ。ほらまた始まった。もう聞き飽きたよ。結婚しなきゃよかった。そうすれば獣医になれたの。なぜ諦めた。じゃあどうして結婚したんだ。失礼。大腿部の動脈、傷は1箇所、13から18センチ、深さ4センチ程度。指紋も凶器も目撃者もなし。私は犯人に詳しい。殺してから素早く逃げるのが特徴だ。だから車を突き止めるのが奴を逮捕する早道なんだ。おい、どうした。急に算数が好きになったのか。パパちょっとチリを持ってくるよ。それからお祝い用のシャンパンも。そんな、ママのこと話しただろう。今日はハリーとブラブラしようって約束したんだね。いや、まあ人間としてどう。なんでって、それはびっくりしないでくれよ。すまない。時々記憶が途切れたり変なんだ。それに手も震える。たまにスプーンが握れないこともある。それに鎮痛剤も手放せない。肘は痛むし、あばらも痛むし、それに首もだ。その上に今度はヘルニアだなんて。それでもまともにプレーできれば出るさ。ああ、時期を待ってたんだ。ああ、リスクを下げるためさ。政府に差し押さえられる危険性があったから。お前から猫ババする気ならルイスが死んだ後すぐ町を出るさ。でも俺は最後まで法廷に残って一緒にいたじゃないか、カール。カール、俺もベイサイド生まれだ。この15メートルの波長だと夜は繋がりにくいけど、昼間なら中国とだって話せるぞ。こんな日は自分でも年を取ったと思うよ。クイーンズだったらワールドシリーズに夢中だな。何を言ってるんだ。たとえ今から1000年後だろうと、アメリカで勉強する子供たちは3つのことを学ぶんだ。憲法とロックンロールと野球だ。それとも女房たちのパーティーの見積もりが来たのか。まさかそんなこと。御社は僕らを殺すつもりか。ダグには、それじゃあ今日の昼ダグとメンバーを集めてランチミーティングだ。マリン、生産会議はランチじゃなくディナーに変更だ。すまんが女房を電話に出してくれ。後でなスタ。そうだな。高校の頃は痛くなかった。野球チームがなかったから。ジュニアカレッジの頃も痛くなかった。おかげでプロにドラフトされた。でもその後どういうわけか痛み始めた。理由は一つじゃない。グラウンドの心配は俺がする。よしワック、お前はノックやめて走れ。ああ違います。僕の名前はマッシーさん。もんなら見ておきます。あと僕はデイルじゃない。僕はクーパー・ティルソンと言います。実を言うとコールドクリック艇の歴史について調べてるんです。何かお話しいただければと。いや、政府とは関係ありません。全く。夜渓谷のど真ん中、コースを西に300キロそれてる。いや、多分中国だ。今日越えたあたり。ラングは3、400キロ南。歩ける距離じゃない。ぐるぐる回ったりな。右利きか。すると筋肉が発達した右足の一歩が微妙に長くなり、左寄りになって円を描くってわけ。ええ、矛盾して聞こえますが、温暖化は気温の低下を招きうるんです。ご説明します。北半球の温暖な気候を作っているのは北大西洋海流です。赤道に降り注いだ太陽の熱が海流に乗って北へ運ばれる。しかし温暖化で北極南極の氷が溶けて海流が乱れています。いずれ流れが止まる。もしそうなったら温暖な気候も消えます。だが作家になるのだって同じくらい大変なんだぞ。お前が家を出てニューヨークに住むというのも心配だ。都会は孤独だし常に気を抜けない。お前のためになるとは思えないよ。ああ確かに金がかかる。とはいえ教育は重要だ。お前の進路に関わることだ。なんとかするよ。スピーチにしてもスピーチライターが書いてくれるし、アドバイザーが取るべき立場を教えてくれる。自分がなぜ政治を志したのかも思い出せないよ。多分母がそう望んだからだ。バカでもできるってことを父に見せたかったんだろう。もう全部キャンセルしてしまおうかな。どうも。クリームズを手始めに。こちらバーンズ。司令部が応答しない。今テイラーが容疑者を追っている。広場の後方建物まで至急応援をよこしてくれ。広場から西の方向だ。分かったか。応援を頼んだ。そのカメラを貸してくれ。この窓だ。ここのカーテンが動いた。だが狙撃は上の左からだ。何かが見えた。ここで一瞬光った。この窓だ。この窓の中に何かがいたんだ。ああそのようだ。ちょっと待て。少なくともこのコンピューターは動く。さてと。こちらペイトン注意、応答せよ。こちらペイトン注意、フライトチームは。こちらペイトン注意、フライトチーム5、応答せよ。うん、聞こえるか。違う、お前が見えた。人間だったら誰でも
自分だけの何かを欲しがる。それを理解した上でこの前買った80ヘクタールの土地をお前にやろうと思う。お前が責任持って管理する土地だ。いつかお前の子供もその土地を耕す。グラントはよほどアルゼンチンの女たちが気に入ったのか戻ってくる気配もない。なあジョージ、今度の金曜の夜にうちでパーティーがあるんだ。よかったら君も来ないか。君が来てくれるとすごく助かるんだ。取引相手のブラジル人がサッカー好きだから絶対に喜ぶ。いろんな業界の人たちが集まるパーティーだから君も楽しめるはずだ。お楽しみのチャンスがあるかもしれないしな。そんな解釈じゃ話にならない。いいか、この映画はひねりが効いてて実に知的だ。しかも実際に友人に起きた話だし。いやそういうことじゃない。首の玉袋はただの例えです。人が他人の中に作り出す欠陥のせいで人生や恋愛に勝負をかけられない人たちがいるんです。そういうの分からないでしょ。